3、6連符、テンポゆっくり練習して、だんだん速くしていくのがいいでしょうか。そうですね。なんやろ、こう、速い連打っていうのは、結構曖昧になりやすいポイントなので、なので、完全にこう、6連符として、こう、イメージできるぐらいのスピードから、徐々に上げてもらうのがいいと思うし、で、ずっと速いのをキープし続けて練習するのってむずいんで、だから、短く切ってもらうっていうのはいいかもしれないですね。だから、マクドナルド、マクドナルド、タンで、こう、切って、この、だけ練習するとかで、もうちょいいけたら4拍やってみるとか、瞬発的なスピードを鍛えるっていうのも6連符とかこう速い連打を鍛えるのに割といい練習だと思うので、なんか1拍だけやるとか、マクドナルドターン、マクドナルド、マクドナルドターンみたいな、なんか徐々にこの叩く回数を増やしていくというか、長さを変えていくっていうような練習もありだと思います。はい。